サザナミガモは、長高カモモクカモカサザナミガモ属に分類される、鳥類。本種のみで、サザナミガモ属を構成する。インドネシア、パプアニューギニア全長を43センチメートル。翌長オス18.7から20.7センチメートル。メス17.9から19.6センチメートル。頭部から頸部にかけての羽衣は、黒か色や脳か色。背や体側面の羽は、 黒褐色で白い横縞が入る。胸部から腹部にかけての歯衣は淡褐色で黒色藩が入る。尾葉は黒く、外縁は白い。くちばしは薄大色や濃黄色で、上、くちばし基部は暗色。甲子は黄色や大色。オスは黄彩が赤く、メスは黄彩が褐色。標高390から4000メートルにある湖障や、渓流に生息する。 潜水し、飛翔するときは滑走するとされる。主に昆虫などを食べる。繁殖形態は卵生。水辺の草原に巣を作り、3から4個の卵を産む。放卵期間は28日。採掘による生息地の破壊、狩猟、人為的に移入されたマスとの競合などにより、生息数は減少している。1990年代における、 生息数は2500から1万羽と推定されている。ありがとうございます。